皆さんこんにちは、南條さくらこです。今回はこういうような音がありません。こういうような効果音を使ってライブにいるようなイメージをやってみたいと思います。では行きます。はい、ちょっと大雑把なんですけど、こんな感じにやってみました。他にもやっていきたいと思います。自然をイメージしたような感じでやってみたいなと思います。さっきこうやって何もやらずにこうやってやってたと思うんですけど、これはテープを使ってやってました。ちょっと手がすごく足りなかったのでやりました。で、途中で水の音が出たと思うんですけど、今回はそれを使います。テープをつけます。
今回はこんな感じで終わってみたいと思います。大雑把でしたがありがとうございました。